動物の絵を描くよ。今日絵を描いてくれるのは誰だろう。今日もお猿のウッキーだ。今日のウッキーは何の動物を描いてくれるのかな。体の小さな動物なんだって。猫さんより小さいのかな。小さいよ。ママのお茶碗より小さいのかな。小さいよ。緑色をした動物だね。おやおや、目が飛び出してるよ。大きなお口とギョロ目がかわいいね。きっと食いしん坊なんだろうね。ご飯を探してギョロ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 。大きなお口でパクリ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 。水の中で泳ぎやすいようにお肌はしっとりツルツルでテカテカなんだね。だからスーイスーイって泳げるんだ。赤ちゃんの時のお名前もあるんだね。ウッキー、知ってるかい？へえ、オタマジャクシって言うんだね。オタマジャクシちゃんも泳ぎが得意なんだね。おっとウッキー、お花を忘れていたね。お花の穴を2つ描いて、水から花を出して息ができるね。ウッキー、とっても可愛くなったね。体も手足も緑色だよ。体が小さいから葉っぱの上でも遊べるね。ウッキー、この動物の指先は変わってるね。この指先はペタペタしていて葉っぱから落ちにくいんだって。すごいね。後ろ足でジャンプするのも得意なのかい？葉っぱから葉っぱへぴょーんペタぴょーんペタ。忍者みたいだね。お手手には水かきがあるんだって。泳ぎが得意なわけだね。スイスイスーイスイスイスーイ。緑色のかわいい忍者だね。ねえウッキー、この動物さんの鳴き声を教えてよ。ミーンミーンかな。おしつくつくかな。それともカナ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 って鳴くのかな。
これは全部セミさんだから違うね。ねえウッキー、なんて鳴くんですか？ケロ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 って鳴くんだよ。僕が誰を描いたかわかったかな？そう、僕が描いたのはカエルさんです。体は小さいけど声は大きいんだよ。歌がうまいんだ。みんなで歌うととってもにぎやかになるんだよ。一匹でケロ、二匹でケロケロ、三匹で歌うとケロケロケロ。僕も合唱に誘われちゃった。ウッキーウッキーケロケロケロ、ウッキーウッキーケロケロケロ、ケロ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 クワックワックワッ。みんなで歌うと楽しいね。君も遊びにおいでよ。バイバーイ。